カメラ映ってたね。当たってんじゃん、二郎。きたー、紙すり。レッツゴー。この、経験数少なめの方がいらっしゃる時に限って、めちゃくちゃ、凄まじい試合が起きる。この現象なんですか？ナッシュ？あ、歌おう。あ、やばい、歌えねえ。ごめんすい。あー、ちょ、歌う隙がねえ。歌いてえのに。オレンジと泡オレンジ黄緑。呼ぶな、ね、よしよし、ナイスです。ナイスボタンです。押した理由はギャンブルです。ちょっといいですね。ギャンブル。あと宝さんが畳、はい、のとの字で、はい、微動だにせずに何してんだろうと思って白じゃカメラ見てたんですけど。いや白でしょ、インポスターだったらだって動くでしょやっぱり。あ、タスクがないからこそ。逆がないから。逆説を唱えてきたね、今ね。白でしょ。あ、ごめんなさい。カメラに。ごめんなさい。先連携お願いします。連携。あ、そうそう。そうだ。それ大丈夫だろうか。ああ、すみません。ありがとうございます。あとさんにオラフ君、影丸さん、慎太郎さん。はい。あ、できました。ありがとうございます。確かに、あの、高田さんの謎の動きもう一個あって、いや、謎か開かないですけど、あの、アドミンのカードスラッシュ行くときって、大概上から行くんじゃないですか、こう、上通って。うんうん、高田さん、下から通ってたら、あれ、なんてなんやろな、珍しいなって。スロー。僕ももう一個あって、僕も一個あって、あの、アドミンの、その、トの字、カタカナのトの字の下のときになんか、高田さん来るときなんか、ブルってなんか、挙動不審な感じで下に降りてきたの。いや、それは引っかかりやっぱ、ムラリのない行動は。ムラリがない。あの動きはムラリないから。いや、面白い。いいし、ちょっと。いや。夏目先生、俺白でしょ、やっぱカメラ映ってた。本当にそれ、天使の輪っか黒くなってないですか。白って言ってくれ。天使。俺白だから。タスクをカードスラッシュしかしてないってことですよね。うん、いや、てかカードスラッシュもなかった言ったけど、まあ、タスク見てなかった。夏目も一個もやってないです、タスク。ちなみにそれで言うとカメラ見たんで。ああ、カメラ光ってましたね。まあ、それはでもムラリだけど。あ、ね、お言葉を返すようですが、クルーメイトのタスクの動きじゃないですね、これはね。これは色々で解決ですかね。それは何も反論ができないみたいな。もう謝るしかない。一応高田さん警戒しません？皆さん。いや、そうですね。警戒しましょう。警戒ですね。警戒してる。入れてる。自投票かな。マジかよ。俺に投票したやつ絶対殺してやるわ。俺ね、高田さんインポスター間違いないわ。ちょっと今回は経験性少ない人多いから言わんといたけど、絶対ですね。100%。これはもう 100% カードスラッシュがないことないんですよね。絶対あるんですよね、タスク 100% ポスターだね。100終わってたって話なのかな。まあインポスターでしょう。クルーメイトのタスクの動きじゃねえ、これは。逃げろ、離れろ。青、オレンジ、ピンク、青。ギュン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 。これ実は水色、ピンク、青。
はい、リアクター？いや、違います。藤宮が発見しましたエレクトリカルの下の通路です。え？で、ああエレクトリ、はい、なので先端さんがおそらくさっき下がっていったと思うんですけど、うん、僕そこ通った時には何もなかった、うんうん、その後、ストレージの給油の場所に行った時に、アドミン側が誰か来るのとすれ違ったか左側に行ったと思うんですけど、それ誰ですか？あ、ストレージで失礼違った。あ、オラフ君だ。そう、オラフ君だ、はい、だから僕知ってはオラフ君の行動は知りたいかな。あ、僕はそのストレージでだとまたアドミンに戻りました。一緒に行ったの。すみません、お聞きしたいんですけど、あのリアクター鳴った後にエレクトリカルに入った方って藤宮さん以外にいらっしゃいますか？その発見が藤宮さんのエレクトリカルだと思うんですけど。あ、エレクトリカル下の通路です。下あ通路か。あ、そうか、失礼しました。じゃあごめんなさい、なして今ゾニキさんの行動めっちゃ知りたくて。あ、はい、初手ウェポン O2 ナビゲーションシールドコミュニケーションで夏目先生と合流、アドミン最終位置って感じです。あの後下回りでアドミンに行ったってこと？え、いや、下回りとは、あのシールドからストレージに行くときに、はい、アドミンになったら上に行くと思うんですけど、はい、なんか下に出て、だから自分はロアの方に行ったのかなって思ったんですけど。いやいやいや、アドミンでタスクやって最終で全然下回りとかやってないですよ。あ、ストレージの下回りでもないってこと？上でもないです、でもないです。普通に上来ましたけど。ごめんなさい、慎太郎の最終目撃ってどこなの？誰が？リアクター鳴ってる時とか誰か見てないですか？鳴る前、ごめんなさい、リアクター前には絶対死んでないよね、うん、多分影丸さんとエレクトリカル俺一緒に入って、うん、はい、いました、いました。一緒に出たっけ？いや、あのなんかそこでちょっと俺気になったんですけど、俺高田健さんが僕がタスクやって見たらいなかったんですけど、左入ってたと思うんですけど、ベントとか使ってないですよね、まさか。いや、俺普通に出てるよ、ちゃんと。本当ですか？俺影丸さんを確認してるし。いや、それは見てたんですけど。いや、逆にそこでベント使う意味もないと思うよ、それだったら。許した方が面白い。いや、まあ、絶対押しましょう。消えたように見えたタスクせずに、タスクせずに。はい、はい、高田さんでしょ、このキューブ高田さんでしょと言いつつちょっとやる。ありがとうございます。どうぞ続けてください。で、リアクター1を多分夏目先生と僕が補足しているんですが、リアクター1誰ですか？あ、 LG です。最後までずっとボタンを動かせずやってました。 LG さんもいいだと思います。セキュリティは藤宮が一瞬入ったんですけど、あ、セキュリティは一瞬俺が入った。誰かいないかなと思って一瞬入って、でその後 リアクターの方向かった時にボタンで、藤宮さん視点、高田さん不可能ですか？僕、アッパーでタスクしてた時に先端さんと高田さんがここにいて、その後の行動は知りたかった。 そうですね、その後は、リアクター入ってエレジさんがいるのを確認して下がってったので、あ、エレジ見てますね。アッパータスク後は高田さんは見てません。高田さんは どちら行きますか？アッパーから。アッパータスクやった後俺メッドベイ経由してもう一回戻って、で、セキュリティの中見てリアクターって感じで、ボタン最終にリアクター入りました。リアクター入ったか入ってないかぐらいだと思う。最終リアクター1セキュリティ1でした。アッパーエンジン1もあった。え、俺ちょっと待って、アッパーまで下ってんのか？ちょっと待って、リアクター確定。アッパーは行ってない、アッパー上だよね。俺絶対それはないわ、上から来てるから。最終アッパー多分俺、じゃあセキュリティ1俺なのかな。じゃあ、まあ若干あれなのかもしれない、俺的にはリアクターの方に向かったと思うけど、まあでもその辺です。ちなみにエレクトリカル出た後はどういう経緯で行ったんですか？あ、いや、それはリアクターになる前だよ。あ、そうなんですけど、リアクターになる前は、いや、それだから、時系列ちょっと影丸さんに説明すると、それはもうその後の話を今してたんで大丈夫です、うん、藤宮さんとかセンターと出会ったのはその後なんで。そうわかりました。まあまあ弁当は多分不毛になるのと、あとその後に死体がないのを僕が確認してるので、うんうん、その辺の話はまあちょっと怪しいぐらいにとどめておいてもらえるといいかな。あとだったら藤宮さんと高田さんが無理って話になってるのかな今。じゃあ高田さんは、いや、俺は藤宮は分かんない。藤宮さんはエレジしてるんだと思う。先端さん正直視認してないから。感じなんですか？なんでそのアッパー1が名乗り出ないのも。アッパー1はエレジさんです。あ、じゃあアッパー1か。エレジはリアクターです。誰だ？アッパー最初あったんですよね。夏目さんと高田さんとかなんじゃないのこれ。
夏目さんちょっと議論そらしが。え、なんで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 。じゃあナビまで行こう。受けれるなら。葉っぱついてたか。ロックオンするわこれ。じゃあもうちょっと整理した方がいいかなと。あ、いいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。助かります。と、あの、僕アドミン結構いてて、はい。で、多分千早さんがそれ見てくれてると思うんですよ。はい、見てます。で、その後になんか停電とかいろいろって終わって、で流れてきたのが、テンタンさんとかがアドミンの方行って、僕連れ違ったって感じなんですけど、その時3人ぐらいストレージの方来て、その時の人の中に、インポスターいるんかなと思う。うん、最後の最後までアドミンを見てた方はいないんですか。僕と夏目先生です。自分とセンタンさんとアドミンにチャヤさんもいたかな。いましたね。あれさっきからさ、アッパーエンジンの情報をめっちゃ確認してる人って誰だっけ。あ、藤宮が確認してるんですけど、夏目さんがそのアッパー1セキュリティ1っていうのを出してたので。あ、自分が言ってるのはアッパーエンジン、セキュリティ、リアクターに111左、そういう意味なのね。いや、じゃあいいですか。てかさ、お願いします。あの、夏目先生って初手でリアクター主体ですかって言ってるじゃないですか。うん、なんでアッパーにあるって思わなかったんですか。僕はアッパー1なかったと思うから。いや、リアクターって言った。いや、リアクターって言ってました。あ、じゃあごめん、めっちゃごめん。それはセキュリティカメラついてねえのになんでセキュリティにいるんだろうって思って、セキュリティって聞いたつもりだった。このキル高田さんからの夏目さんのパスなんじゃないのこれ。いや、LG 視点でも藤宮さんは LG と相互で多分無理って言えると思ってて、でも高田さんと整合性が藤宮さん取れてないので、はい、だから僕的には高田さんがちょっと怪しいかなっていうふうに見えてて、変わってる藤宮さん。まあ、ただ高田さんはメットベイ知ってたっていうのならまあ、うんって感じなんです。というかアドミン情報でアッパー、うん、下位置ってどこだっけ。エレクトリカルの方だよね。下です、はい、エレクトリカル下です。まずクルーでもインポスターでも嘘つく必要性がないから、その本当にアドミン情報が正しい場合ね。うんうん、だから不毛だなって思ったっていうか、何のために聞いてんのかなと思ったっていうか、意味があんまりなしてないかなと思って、うん、だってインポスターだった場合は、うん、あ、いたいたって言っちゃえばよくねって思っちゃうから、うん、じゃあとりあえず藤宮高田で動きますか。わかりました。やめよ。高田さん単体にしましょう。あ、はい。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 それはどっちの、どういう。皆さん無理でしょ。そんな容疑者じゃないはずだから。嫌にしたくない。ちょっと一回ちょっと崩すか。一回崩そう。一回ちょっと冷静になろう。いやでも歯切れが悪いよな。全部なしにしても歯切れが悪すぎるよな。いやまあまあ、ちょっと一回ちょっと崩して考えよう。一回フラットに考えよう。黒オレンジ。いやでも怪しいよな。全視点怪しいよな。黒オレンジ紫。ナイスボタンありがとうございます。ナイスボタン。これは強い。これは強い。ボタン。メットベイ、まあ、あとあのポチッとすれば終わるので、あのタスクほぼ。あ、これはもう白でいいね。そのね、白。あ、すいません。議論。あ、先端さんのなんか高田さん団体とかその方針とか考え方進行とか聞きたいなって。あ、すいません、あと1個さっき千早さんが何か言おうと思ってたんでそれ僕聞きたいです。あ、はい、あ、先にあの、はい、ドニキさんの質問を先端さんに答えてもらって。あ、藤宮さんって結構疑われてます今。いや、あんまり LG さんが白出ししてるんですかね。無理そうって思ってるですよね。 LG、はい、だいぶ僕も無理そうって思ってるから、はい、なんかあんまりこう対立軸でもないかなと思ってるので、うん、まあ、確かに確かに。なんかそれでね、なんか藤宮さんが殺されちゃうとちょっと、なるほど、あれだから。センタンってその死体が上がった時ってどういう経緯だったの。なんか誰かと死体近くにいたような議論が最初にあったの。僕も容疑者1ですよ。それ僕だと思います。それが上がってないのがめっちゃ不自然
ったなと思っちゃう。最初に上がった議論多分それだったと思うから。僕はアッパーで、藤宮さん高田さんを見て怖いなと思って、ロア何もせずロアエレクトリカルストレージまで行ってストレージ給油、給油の直後に、オラフ君が、エレクトリカル方向に向かうという感じのすれ違い方をしアドミンを見てボタンを押しって感じですね。うん、だとして容疑者位置でもありますよ。そう、客観でなんでこの先端が疑わしいみたいな声が出ずにこっち側に向いたのかなって思っちゃって、いやもうその夏目さんのセキュリティ情報云々と高田さんの最終位置が微妙になんか噛み合ってないというか、うん、噛み合ってない。リアクターに入ったのにセキュリティ1位いったみたいな。え、セキュリティ1位いたっていうのはセンターも、センターさんも言ってたよ。弓矢さんでしょ。あ、千早さんのタイムを。あ、それ違う、アドミンでセキュリティ1にがついてたのは言ってたよねっていう。僕は一応言ってはいないですけど、あった気もします。え、アドミン情報覚えてないってことですか。あ、それ僕が言った。リアクター1だけ覚えてます。あ、オラフ君か。はい、セキュリティ1、リアクター1は絶対ついてて、明日しっかり探しましょう。はい、はい、はい、ボタン押さなくて大丈夫です。オーツー戦だな。ゼロ。ああ。カメラ映ってたね。当たってんじゃん、ニロ。きたー、神推理。お疲れ様です。はい、お疲れ様です。カフェテリアの下 の, あのカメラのトの字の一番上のところ、カフェテリアに入るかどうかぐらいのところでセンターさんが亡くなってました。高田さんがキルしてるのをカメラで見ました。素晴らしい。あら、いや、これ気持ちいいね。ちなみに場所、これは気持ちいい。場所そういないですよね。一応確認する、はい、ですよね。上の方でプシャッ。はい。上の方ですね。トノジ。これは高評価もあったなしだな。カフェテリアに入るかどうかぐらいのところ。噛みすぎりすぎる、これは。入り方には申し訳ないんだけど、間違ったのは。マジで。あ、やっちゃったって言っちゃったわ。分かった、間違って。カメラついてるの、しかも分かってたのに。分かってたのに。見せつけたくなっちゃったんですね。いや、俺殺せるぞって。押しちゃったよ、左手。マジで間違ったわ。なったら相方誰だ。いや、だからもう何も弁明も用意できなかったもん。あー、もう終わったわ。いさき用意、僕の遺言を思い出してくれ。ちゃったよ。いしょ、ちゃってるか。いや、これ気持ちいいね。やっぱね、インポス動画とかはね、インポスターのちょっとね、動画の方がキャッチーなんですけど、こういうね、クルーメイト、クルーメイトめっちゃ好きで、推理な感じがね、推理小説みたいな感じで推理していくのがいいですよね。ありがとうございます。ありがとうございます。ナイス。はい、もうすぐ定年飽きたんで、もう押しちゃいました。あー、いやー、ナイスです。もうちょっとで終わるんで、はい、まあ、はい、一応千早さんの話も聞いておきますか。そうですね、聞いてなかった。あ、いや、もう高田さんがついちゃったんで大丈夫です。いいですか。はい。多分直前の話とかをしたかったんですよ、多分。はい、なるほど。なると、うん、ってなったらあれですかね、相方がまだ潜伏してるのかな。まあ、だと思います。思考ロックではない。思考ロック大好きばかりな。とても強くなりますよね。思考ロックじゃないです。そうですね、根拠があるから。自分がなんか黒くなると思うんですけど、うんうん、他の要素も組んでの、一応セキュリティ1、リアクター1は絶対ついてて、あ、それは、はい、合ってますよね。つもろさんも確認してると思うので、はい、あ、思考ロックでもいいけど、 なんで自分に、なんかオラオさんと自分が出してる情報は意見を聞かないのが思考ロックだから、はい、お、同じ情報を出してて、先端もセキュリティにいた、11は絶対いたってアドミンの情報を確認してて、
で、それでその3人がまあ同じ情報出してるのに、その中で自分ってなってるのがちょっとわかんないから説明をしてほしい。その時8抜けてたのって、アッパー1も出したのって夏目さんじゃなかったですか？あ、そう、アッパー1はね、あった気がするんですよね、本当に。でも、高田さんがセキュリティに行ったっていう証言の後に言ってるから、アッパー1っていう情報を出す必要性ってインポスター視点ではなくないですか？高田さんのアリバイはセキュリティだけで完成されてるから、自分と高田さんだったらね。あと LG 目線だと藤宮さんと、高田さんの話が整合性なんか食い違ってそうなのに、なんか高田さんも一緒にしろみたいに入ってたのように聞こえたので、ちょっと疑わしいかなって思っちゃった部分はあります。まあ、初手リアクターですかっていうのもまあわずかな要素でありますが、それは本当にセキュリティって言いますかい？あとゾニキさんのなんかストレージ下回り云々もちょっとなんか、あ、そうそうそう、なんかいらなかったような、あーそうだけど、なるほど、引っかかるところでありますね。まあ、でも下からっていうのは切る下っていうの少ない要素ですけどね。まあそうですね、もちろん、まあここから、はい、まあここから動き出すと、ね、釣られてるんで、はい、はい、上がってきたやつ許さん。ごめんなさいね。思考ロックっていうのは、そうだと決めつけて、他の人の言葉を聞かずに、何にも考える、耳を塞ぐっていうのが思考ロックですね。で、総合的に考えて、で、夏目さんとの LINE も見えたし、あとは、最終位置のあやふやさ、それから、容疑の、僕への容疑の絵の向け方、あとは、まあ、初動の動き、クルメイトっぽくない。それからタスクが、絶対ある場所でタスクがないといった発言。かな。で、それからあとは、藤宮さんに対しての情報もなかったのと、メッドベイに寄ってリアクターに行くっていう行動がおかしいっていう、いろんな要素ね。で、根拠なしに、まあ、根拠あっても、シコロックというか、まあ、総合的に、で、他の人の犯行が難しそうで、オラフ君のアドミに来たっていう情報もあってそうだったからって話ですね。まあ、過度に擁護もしなくて大丈夫です。はい。ちゃんあるか。お疲れ様です。はい。お疲れ様です。藤宮が発見しました。十字路の下側ですね。ギリギリカメラに映るか映らないかぐらいのところで千葉さんを発見しました。はい。はい。はい。うん。で、僕がアドミを見た瞬間はセキュリティ4のストレージ2だったと思うんですけど、多分その4は、夏目さん、ゾニキさん、チハエさんと LG が一瞬入った時かな、わかんないけど、うん、なんかすごいわちゃわちゃ、一回リセットして考えたし、夏目さんが弁当の上にずっと回ってて、チハエさんがその周り走ってて、ゾニキさんもその周りにいたみたいな感じで結構わちゃわちゃしてる感じ。自分が近づいたらみんな逃げてくんですよ。みんな逃げてくから、いやもうこれはもう弁当の上に立ってみようって思って弁当の上に立ったらみんな逃げていったんで、その後のゾニキさんと夏美さんの動きはどんな感じですか？あ、ゾニキさんが先に行って自分がカメラでゾニキさんを確認した後に、リアクターの方に自分は行っているので、下行ってどこでしたっけ、すみません、十字路の下側です。十字路の下、あ、じゃあ、僕的にはアドミン来たのがゾニキさんと影丸さんで、はい、うん、ゾニキさんは結構アドミンの周りいて、影丸さんも直前で結構いたんで、この2人は結構白いかなって、うん、ちなみに、LG は、左、夏目さんが最初下に来て、だから他最初左にみんな行ったじゃないですか、だから死ぬかなと思って左に行ったら、はい、まあ、夏目さん左にいるからいいやと思って右にタスクしてて、最終はコミュニケーションでダウンロードやってから、あ、それはアドミン向かってた、あ、合ってます、合ってます、アドミン上回りでってことですよね。あ、そうですね、右から右行ってって感じですね。アドミンでさ、情報確認してる人いないですか、誰か。あ、僕アドミンずっと見てました。リアクター1さ、ついてなかった？いや、セキュリティはついてましたね。でもリアクターは、あ、セキュリティそれ自分で、うーん、その後はついてなかった気します。
思い出して。でも夏目さんの方がいいんじゃないですか。いやもう待って、生かして生かして、1回生かして、まあ1回生かそう。あー残念。いや多分もうこれはほんとアドミンさんに行ったんです、うん、それかジュニアさん、まあでも結構白くなったからな、さっきので。お疲れ様でーす。当たってましたね。素晴らしい。いやーやっちゃったな。いやー自分はちょっとやっちゃったな。しかもさ、近くにさ夏目さんいた状態でやったからね。そうそうそう。センターの時代あるけどこれどうするんだろう。カメラ光ってる。カメラ光ってるし。しかも切りしたのが僕だしっていう。いやマジで意味わかんないことしてる。言い訳が思いつかない。死体の前でさ3秒ぐらい固まっちゃってさ。これ何作戦かって思って。何の作戦もない、もう本当にやってもらった。空固まるわみたいな感じですよね。マジでやっちゃった。いやボタンの押し間違いとかなんですか。いやカーソルをね、キルボタンに置いてて、普通に上がっていくときにカチッと押し、うん、なんか反射でカチッと押しちゃって、あバシュってなって、あ落ちようもできない、カメラも光ってるしと思って。ちなみにあの僕のエレクトリカルで言ってた、あの俺の疑いはあれは普通に見間違いですか、俺の。あ、見間違い見間違い。俺、あの全部見間違いだよ。俺、リアクターの方に行ったのも多分、アドミン情報も。さすがに見間違いかと思ったんですけど、一緒に出たっていうその違うこと言われたから、いやこれまさかと思っちゃったんですよね。あれ、あ一緒に出たって俺から言ってないと思うよ多分。いや多分最初に一緒に出たんじゃない、違うかなみたいなこと言われたと思うんですけど、あ違うかな、わかんない、だったらすいません、めっちゃ初心者ムーブかましたかもしれない。いやでもちょっと疑っちゃった。え、なんであの先端さん、なんか最初の序盤の方でもう夏目先生と高田さんの2路当ててたんですか。見抜いてましたね。僕全然わからなくて。あ、ちょっと待ってください。エリーさんキーボードの音をちょっと聞いてもらった。はい、すみません。まず、まあ初動、まあちょっとこれ経験数の、あれというか知識面のあれなんですけど、カードスラッシュって絶対あるんですよ。共通タスクですよね。そう、共通タスクだから絶対あるし、まあまず、怪しい要素がまずそのそれを抜きにしてもまず3つ上がってた。3つ上がってましたね。で、っていうのと、はい、藤宮さん、藤宮さんと高田さんを見た後の行動が、高田さんの言葉を借りるならメッドベイに入ってリアクターに行くって行動がクルメイトじゃない。いやそうだよな。でそれから僕への議論のそらし方、容疑者の広げ方と、まあ、行動がその前後でも怪しいのと、藤宮さんに対しての情報をの出し方がクルメイトっぽくないのと、まあ、クルミツだったら多分藤宮さんがどういうふうに動いてたから容疑者か、容疑者じゃないかっていう話をするべきっていうのと、夏目先生が、まず、開口一番に、リアクターでしょって言ったにもかかわらず後からアッパーエンジンの話を出して、アッパーエンジンの死体、1位もあるんだったらそっちの死体記念もするべき。いちいち映ってたんだったらそんな言葉はまず出てこない。から高田さんへのパスだと思って色をかな、その2人が、うん、なんかそうだね、準備したかもしれない、アッパーエンジンついてたような気がしたんだけど、多分今ね、アドミン情報ね、うん、どうかわかんない、俺の放送と多分整合性取れてないから、多分普通にバグってたと思う。あー、ほんと、それかも多分記憶違いかな、なんか最近アドミン情報バグがめちゃ確認されてるんだよ。へえ。俺セキュリティがやっぱラス1じゃなくてリアクター側だから、うんうん、あれって感じだった。だったんですかね。多分嘘は、そうそう。あ、うん、あ、ちょっと遅れて、多分遅れてか。てうん、かセキュリティは多分ほぼいないかってか。なんかたまりおかしく人数増えちゃったりとかあるし。ああ、それは怖いや。ワードミンが。こないだありました、ね。そう、こないだあったから人が増えてるっていう。11人いるって。アッパー1とリアクター1っていうのが、まあ、思い出し方としてもちょっとなんか自然かなって感じだったから、まあそうだね、なんかセキュリティって言ったつもりが多分リアクターに頭がいってて言っちゃったのかもしれない。お見事でした。ええ、はい。
ちょっとね、知識面というかね、知ってるか知ってないかっていう部分だったら、ちょっと、申し訳なかったです、そこは。ちょっと。まあ、でも気づいちゃうよな、カードさん。たぶん。俺、動きマジでね、オラクに最初突っ込まれた通りで、はい。マジで変だから。謎すぎますよね。いや、よく見てますね。これ、ないって言ってた。相方視点でも、なんかずーっとね、友達で、高田さんもずっといいの、これやるあ、そうか、しかも、そうだ。夏目先生がね、言ってましたもんね。トの字でっていう。あれ、マジで素で何してんだろうって。何してたの？いや、わかんない。どうしようかな、トの字で。タスク1個もやってなくて。やってない。いや、面白すぎた。あそこでキルもしねえよなって思って、しかもカメラついてんのに。カメラついてかしないよ、あんなとこで。わかんないしね、自分が見てるところ。なんでだろうって思って、ちょっと聞いちゃいました、ごめんなさい。じゃあ大丈夫ですね、はい、ちょっとごめんなさい、なんかちょっと言葉とか強かったら申し訳ないです。いやいや、強くないですけど、全然大丈夫です。じゃあミートします。はい、お願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします。